そしたらリリコさんは流星とかかな。何でもできるし、なんかよくわからないところもそれっぽいし。エクシ。彼女たちにも頑張ってほしいものだ。いやーね、揃って風邪かしら。ウイルスの可能性も。イソキン。いきなり手品始めちゃったりする病気？絶対嫌。本当にあなたたちのんきですわね。ほら行くぞ、マダムが待ってる。このままでは予定より5分23秒の遅れである。よし、帰りの警備も頑張りますよ。